はい、今回はトロフィー続きですね。もう少しなのでやっていきたいと思います。さあやっていきましょうか。足なし。ゴリゴリだな相手。さあどうする。さあこれは守ってあげて、カエルで削ってあげて、さあどうする。一番強いやつは誰だ。みんなガバガバだね。ここで壁張ってあげて、ドン。まあ勝てるね。負けはしないよ。オッケー。さあ行きましょうか。したくないでござる。さあ勝てるか。手裏剣足りてるでござるか。はい。終わったら何と。不安でござるの。何もしたくないでござる。手裏剣足りてるで。
なんでござるよ。手裏剣足りてるでござるか。私壊しすぎないように。うん。引き分けか。さあやってきましょうか。トロールいいね。トロール行こうか。うん。相手すま水ダメージ入ってるよ、なんか知んないけど。つけろつま我が名はゲルド。つけろつ身はこさせない。言うさあ攻めよう。まだ1分ある。いいよ。ちょっとここで前。はい、カエルで削って OK。 さあやっていきましょう。イフリート金バッジにこれで3でしょ。ドンドンドン。一番強いやつは誰だ。ドン。
はい、削っておっちショット。一番強いやつは壁を押しとかないと。僕の発明を見せてあげよう。スカイドリーマーだ。よろしく。理解し僕の発明を見せる。一番強いやつ。空僕のものだ。カエルで飛んでくよ。飛んでくよ。理解してみせるよ。スカイドリーマーだ。よろしく。おめえ強そうだね。理解。打ってからしもいいよ。カエルいいよ。地に足つけて勝てるとでも。まあぼちぼちっすわ。オッケー。はい、てなことでいかがでしたでしょうか。カエル剣士、あともう2日あればまあいけそう。もうどうなんだろうな、ギリギリ、まあ本当ギリギリだったらチャージっていうのがあるんでね、一応ギリギリまでやっていきたいと思います。それではご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それでは。